皆さんこんばんは、あさとしです。今日の社内練習は、普段あんまり成功したことのない斉藤和義の歌うたいのバラと行ってみたいと思います。難しいことじゃない、ただ声に身を任せ、頭の中を空っぽにするだけ。あ、目を閉じれば胸の中に歌の中にある、いつもなら照れくさくて言えないことも、今日だってあなたを思いながら歌うたいは歌うよ。ずっと言えなくて難しいことじゃない、その胸の目隠しをそっと外せばいい。空に浮かんでる言葉を「ハッピー」
はい、ありがとうございました。